五周囲和州は、八代州の第四、周囲州の後継たるべく、あまれた直線和歌州である。直名は、白川天皇、先者は、藤原道都市。情報二年宝直、王徳三年九月十六日完成を見、同年十月騒乱された。二十巻、総加数千二百十八種。構成は、古今和歌州をもととし、春、夏、秋、冬。 別、器量、愛称、恋、像からなる。巻22を収める、仁義、借教の分類は直線衆における初見。戦火範囲は、古今衆、五千衆以後、村上朝から、白川朝までの約130年間である。この歌集は、絢爛たる、王朝文化が衰退し始めた頃、華やかなりし、昔を振り返ったとも言うべきものである。 主な歌人としては、泉式部、相模、赤染衛門、農院奉仕、伊勢大輔と、一条朝前後の宮廷で活躍した歌人が上位を占め、女流歌人の比重も3割と大きい。その他にも、清原元介、大中富義信、源、道成、藤原長吉、藤原近等ら五千、周囲時代の歌人も重視されている。 泉ず式部の劇場がほとばしる恋歌から、赤染モ門の細やかな思いやりの贈答家、農院、両明らら総旅家人の旅情豊かな歌曽根義忠の大胆で型破りの歌まで、その作者、作風ともに、多したようである。また、英画背景を詳しく説明する長文の言葉書きが、多く、三文的特色が指摘されている。しかし、五周囲中は、 拡張よりも率直な情感を重んじすぎたため、戦者が弱敗の過人だったことも、相まって先進当時から批判の声が高かった。過断の重鎮でありながら、戦者の任に漏れた大ゴ言言行真に至っては、わざわざ、南語周囲を表しこれを散々に論難するほどだった。ありがとうございます。